環境に対応するため、その理由から来るものです。3点のうちのまず1点目ですが、月面はですね、高真空、ほとんど空気がない状態でございます。我々、地上でお使いいただいているタイヤ、ゴムタイヤですが、こちらは、中にですね、空気を張ることで、車の重さを支えております。そのゴムタイヤをですね、宇宙に持っていくとしますと、そのような高真空の場所ではタイヤをで空気をですね、保持すること、まず封入することもそうですし、シールして保持することも非常に難しい。下がタームと言ってますが、このリングが変形して接地面積が広がるようなタイヤが必要であると考えております。斜面何度だったら登れるだろうっていうのを予測しまして、 EV 車に同じ車輪を4つつけてですね、あちらの斜面で登ってみたっていうような検討、確認なども必要です。ちょっと今日は、まだそこの手前の段階の試験になりますが、そういったことも進めていきたいと思います。簡単そうに見えるんですけど、実はジムに運転するのもですね、砂の上だと非常にちょっと工夫しながら運転し続けなきゃいけないですし、非常に疲れる試験で。